はい、こんにちは、エンビーです。今日はレザーショルダーバッグの再販を行います。10月26日月曜日ですね、メルマガ会員さん限定でハイエンドレザーショルダーバッグの追加生産を行います。販売したのがどんぐらいだったっけ、今年の初めぐらいだったかな、春ぐらいだったかと思うんですけど、すべての人に、お届けしているはずなんですが、大好評でですね、かなり喜びの声が上がってきており、メルマガのコーディネート診断、メルマガでコーディネート診断みたいなコーナーもやってるんですけど、これを使う人がかなり増えてきております。買い逃してもう一回再販してくださいって声がめちゃめちゃ多いんで、基本的に MB アイテムって再販しないようにしてるんですけれども、もろもろの事情があって再販すると数が落ちちゃうんで値段上げざるを得なかったりするんですけれど、今回あまりにも声が多いんで、こちらはやろうと思って準備をしておりまして、ようやく準備が整ったので再発売という形にさせていただきました。レザーショルダーバッグ、特徴としてはですね、オール国産、日本製のレザーを使ってですね、日本のタンナーさんが作ってる日本のレザーを使って、そして日本の工場で縫製しています。本格仕様のレザーバッグでですね、かなり縫製も綺麗だし、素材感は見ての通り、多分画面で見ても伝わるぐらいじゃないかなと思うんですけど、非常に綺麗な高級感のある、牛革のレザーになってます。で、パーツ部分でこういうバッグって結構僕値段決まると思ってるんですね。こういうその、なんだろうな、D 缶だったりとか、ベルトをつけるこのバックル部分だったりとかが、チャッチー素材使っちゃうとですね、安っぽく見えるんですよ。レザーって、ある程度ごまかせたりするんですけれど、パーツはね、割とごまかせないんだよね。なんでかっていうと、パーツってほら、キラキラ光るじゃないですか、光反射して。そうするとやっぱ、部分的に目立っちゃうんだよね。だからここで安物使っちゃうと、結構チープな印象が出ちゃうんですけど、これね、ぜひ見てみてください。かなり金具こだわってます。もうちょっと細かく説明すると、実は、ここのボディーパーツを縫ってるのはバッグ屋さん。そして、ここのパーツ作ってるのはベルト屋さんが作ってたりするんですね。なので、かなりこだわって作っていてですね、通常考えられないほど手間をかけています。っていうのも、ハイブランドに近いような、バッグをやりたいということで、今回、ハイエンドっていう名前をつけてるんですけど、ハイエンド MB ショルダーバッグという形でですね、ジルサンダーだったりとか、セリーヌだったりとかに、デザイン的にも近いようなもので、使ってるレザーだったりとか、縫製工場とかもですね、そういったハイブランドが使用するようなものをですね、本当にハイクオリティなものを使っています。なので、この辺は1個持つとですね、コーディネートの格が上がるようなアイテムになってますので、コーディネートの格上げとしてぜひ使っていただきたい。もちろんハイブランドがこういうのを作っちゃったりすると、10万ぐらいになるんですけれども、 MB アイテム、何度も申し上げている通りなんですけども、格安で物を提供できる仕組みにしてます。それは何かっていうと、いわゆる D2C ですね、ダイレクトトゥーコンシューマーですね、消費者に対して生産者が直接物をお届けするような仕組み。私の MB アイテムはそういった D2C ブランド、数ある D2C ブランドの中でも極めて中間マージンがない、中間業者が挟んでない仕組みになっています。実際僕が作って、僕がこうやって宣伝して、僕が売ってっていうことをやってるので、合間に挟んでる会社がないです。例えば小売りももちろんないし、販売員さんもいないしね、めちゃくちゃ少ないんですよ。宣伝してるのも自分自身だし、宣伝広告費もほとんどないので、可能な限り値段を下げることができる。多分世界で一番経費かかってない、中間マージン取られてないアイテムだと思います。なのでめちゃくちゃ安く提供できます。それがいいか悪いかっていうのは別として、ルイ・ヴィトンとかグッチとかね、そういったハイブランドっていうのは、宣伝広告だったりとか世界観を作り上げてそれを提供することで、よりその高い満足度を得られるわけですから、別に宣伝広告をしないことが正しいとは全く思ってないんですけれども、ただ単純な物の価格としてお得感はあるよっていうのが僕のアイテムだと思うんで、そういったものにこう共感していただければいいのかなというふうには思っています。あとメルマガですね。メルマガは毎月550円いただいてる、有料メルマガなので、毎月550円いただいてるので、基本的にはそれでうちの会社回ってます。550円かける今2万3000人なんで、ある程度それで売り上げが立ってるので、ここでそんなに高い利益をもたらす必要は全然なくて、むしろここの利益を可能な限り抑えてあげて、市場と明らかに違って値段が安いって感じられることで、これ目当てにメルマガ会員さんが入ってくるっていう状況が今できているので、そっちの方が個人的には嬉しいかなというふうに思います。
まあ、やってると分かるんですけど、こういうアイテムを頑張って売らなきゃ、このぐらいの数売らなきゃみたいなことって結構ストレスなんですよね。あんまりやりたくもない仕事をやらなきゃいけないこともありますし、なので MB アイテムは、まあ、ある程度売れないと値段がクリアできなかったりするんですけど、このぐらいの価格で出せないとかってなったりするんだけど、まあ、そういうストレスを背負わなくて済むので、まあ、メルマガ会員さんになってもらってメルマガ会員費で会社回していくっていう方が僕の精神衛生上は健全じゃないかなと思って、こっちは逆に安く、まあ、買いたかったら買ってっていう感じでやってるわけでございます。このショルダーバッグなんですけれども、まあ、基本的には高級感のあるレザーショルダーバッグ、まあ、結構憧れじゃないですか、メンズってこういう上質なレザーのショルダーバッグ持つと、まあ、こう着こなしって本当にクラシック、例えばブラウンだったらクラシックでかっこいい着こなしになるし、黒だったらちょっとモードな印象になるしね、ちょっとフォーマルな印象になるしっていうところで男性が憧れるようなバッグ類だと思います。ただ、さっきも言った通りだけど、ハイブランドで買っちゃうとちょっと高くなっちゃう。10万とか20万とか平気でしちゃうんだけど、さっきも言った通りだけど、D2C で中間マージン取らないで、であとはメルマガの会費をいただいてるっていうところも兼ねてですね、そこまで利益を乗せてないっていうところで、2万9000円かな、これ。2万9000円というかなり値段安く。これ本当にハイブランドとかが作って、まあ、ハイブランドが作ったら何でも高くなるっちゃ何でも高くなるんだけど、まあ、普通のブランドが作ってもハイじゃない普通の日本のデザイナーズブランドとかがこれ作っても2万9000円じゃ間違いなく出せないので、非常におすすめでございます。もちろん高級レザーをちゃんと作ってはいどうぞってだけではなくていろいろ考えてます。まあ、セリーヌとかもやってることですから、こういう蛇腹デザインですね、こういう蛇腹にしなくても全然いいんだけど、わかります？これ中に入ってるポケット類がこういうなんていうかな、コンパートメントが分かれていてですね、蛇腹みたいなデザインになってるんですけど、これを上まで蛇腹にしちゃうとボリューム出ちゃうんですよ。でもかといってこの蛇腹がないとペラペラになっちゃうんですね。なので厚みがあって高級感があってなおかつコンパクトに見えるっていうちょうどいいところを狙ってですね、こういう裾だけ蛇腹になってて上は1枚になってるっていうちょっと珍しいデザインだ。まあこれセリーヌとかもやってますね。最近ユニクロ U もこれやってましたけど、この蛇腹デザインのバッグ、まあ若干のトレンドかもしれないですね。あとは面白いことにこれがですね、実は四隅にアタッチメントがついてます。でこのストラップをですね、ここにつけてもいいし、実はここにつけてもいいんですね。まあ、どこにつけてもいいんだけど、例えば付け方を変えると今こういう風に横型になるでしょ、こう持つと横型になるわけだけども、これを付け方をちょっと変えてあげて、なんでこういうことをしてるかっていうと、こうやってあげて縦型にすることもできるんですね。ジルサンダーとかのバッグはこういう縦型のバッグとか作ってますけれど、縦型にすると、まあ、少しスタイリッシュになるというか、で横型にするとちょっとオーセンティックな、レディースライクな可愛いバッグにもなりますし、まあ、どちらでも使えますよっていうところ、好みに合わせて使ってくださいっていうところですね。まあ、横型にするとちょっとセリーヌっぽいし、縦型にするとジルサンダーっぽいですよね。まあ、その辺も、どちらも楽しめるという 2way 仕様になってます。あと冠婚葬祭ですね。実はちょっと冠婚葬祭で使うバッグがないので MB さん作ってくださいって言われたこともこのバッグ制作の始まりでもあったんですけれど、これ実はストラップをですね外してあげると上質なクラッチバッグになります。なのでこれ冠婚葬祭の時とかにパーティーシーンとかでもいいんですけど、まあ、年末年始のパーティーシーンとかでもいいし、ジューンブライドとかのね、結婚式、二次会とかの席でスーツに合わせるバッグがないっていう人結構多いと思うんですよ。でスーツにリュック使ったりだとかちょっとかっこ悪いですよね。でブリーフケースもいいんだけど、ブリーフケースってのは基本的にビジネス用だから、パーティーの時にブリーフケース持ってるのちょっと恥ずかしいんですよね。なのでこういうコンパクトなパーティーとか冠婚葬祭用のクラッチバッグですね、クラッチバッグが一つあると非常に映えると思いますので、パーティー用のスーツがね。なので、そういった意味でもカジュアルでも使えてフォーマルでも使えるというところで、提案させていただきます。これ結構すごいでしょ。でアタッチメントがね、これ D 缶ついてるんだけど、そのストラップをつける D 缶がほとんど見えないように隠れるようになってるんですね。この蛇腹デザインの中にこう隠すことができるので、ちょっと考えてあるでしょ。で収納は薄型の方がかっこいいんで、収納ははっきり言ってそんなに入らないんですけれど、ぶっちゃけレザーなんでかなり伸びるんですよ。で初めはかなり入れづらいはずなんですね。お財布入れるにしても結構入れにくいはずなんだけど、ただ入れて前も言ったんだけど、入れてずっと使ってると結構ね馴染んでくるんです。まあそのために本革を使ってるようなもんだから、初め辛いと思うんですけど、ちょっと諦めずに使っていただくとですね、だいぶ馴染んできて収納
能もアップしていくので、まあこの手のバッグに収納力って多分そんなに必要ないとは思うんですけれども、ただまあできればね財布ぐらい入った方がいいかなとは思うので、財布ちょっと入れてあげてですね、馴染ませることを頑張ってあげるとこのバッグより使いやすくなっていくと思いますので、お楽しみにしていてください。はい、そんな感じですね。このバッグに関してはもう本当に好評いただいて、前回紹介した時に買えなかったっていう人がすごく多かったので、需要のあるアイテムだと思います。今回ぜひ買い逃しのないようにお願いします。10月26日発売かな。で、29,000円でございます。で、黒と、ダークブラウンですね。意外と、ダークブラウン前回人気だったんですけど、多分今回もなんとなくなんだけどダークブラウン人気なんじゃないかなと思います。というのもこういう感じですね。こんな感じで、結構地味なスタイルにですね、こういうダークブラウン のバッグ持つと一気におしゃれになりますので、コーディネートも結構明るめのブラウンなんで、冬物とか、まあ、春物でも何でもいいんですけど、暗めのスタイルにこれ合わせると一気になんかおしゃれになってですね、地味な印象も消えてくれます。なのでブラウン結構おすすめです。で、ブラックもですね、こんな感じに普通にさらっと使ってあげると高級感のあるアイテムなので、1個で本当に全身ユニクロでも一気にコーディネートが生えてくれますので、まあ、こんな感じで着こなしの中に取り入れてあげると非常にいいアイテムだと思いますので、ぜひチェックしてみてください。冒頭ちょっと言ったんですけど、残念ながら再販っていうのはあんまり MV アイテムやらないようにしてます。っていうのも、1回例えばやるんですよ、 MV アイテム発売した時に1000とか2000とか3000とか売れるわけですよ。デザイナーズブランドで一型3000個も売れるなんて僕知らないぐらい、3000個って結構売れてる数なんですよ。結構っていうかないぐらいの数ですね。で、3000ぐらいってすごい数字だと思うんですけど、さすがにメルマガ会員限定でやってるんで、1回目やると大体の人は買っちゃう、欲しい人は大体買っちゃうんですよ。で、2回目再販やると一気に数が落ちるんですね。そうすると数詰めないから値段落ちちゃうんですよ。まあ本当1000個2000個で値段なんて変わるのかよって思ってるかもしれないけど、洋服作ったことない人は全然変わります。全然変わります。3000個も作ったらかなり値段安くなるんで、で、それが例えば900とかまで落ちちゃったりするんですよ、マジで。900とかまで落ちると結構値段上がっちゃうんですね。なので元々の価格で出せなくなってくるんですよ、再販繰り返していくと。なんであんまり再販繰り返すとその値段が高くなって、なんで値上がりするんだって話になっちゃうから、基本的には、ね、自分が1回作って値段設定したものって値段高くする、まあ、安くすることはセールであったとしても高くすることってのは基本的にしたくないので、基本的には再販っていうものをお断りしているような状況なんですが、あまりにもこれちょっと声が 多すぎて、たまにそういうアイテムあるんですけど、やってくれやってくれってちょっとこう皆さん声がだいぶでかいんで、2回目、これで2回目ですよね。2回目ぐらいだったらまあまあなんとかギリギリ持つかなと思ってやらさせていただきます。まあただ数の推移によっては3回目の再販とかはやらない可能性の方が高いと思いますので、ぜひ今回お見逃しないようにチェックしてみてください。本当はね、本当は趣味でこのヌメバッグも作ったんですよ。サンプルヌメ素材、無加工のレザーですけど、ヌメ素材で作ったんですけど、まあ、これはちょっとお蔵入りにしました。やっぱりヌメはね、水にすごく弱いですし、まあ、それが面白かったりするんですけど、育てる楽しさがあるんですけれど、まあ、取り扱いかなり難しいと思うので、まあ、今回はちょっとお蔵入りにしましたけども、まあ、どうしてもヌメが欲しいっていう方はですね、メルマガの Q&A からちょっと要望をくれれば、再考しますんで、お願いします。はい、というわけで今回はレザーバッグのおすすめでしたが、ちょっとネタみたいなアイテムを同時発売します。10月26日超ロングダウン発売します。これなかなか面白いアイテムだと思います。実はこれ、この子グラビアアイドルのさやぼうちゃんっていう子がいるんですけど、ちょっと概要欄に詳細貼っとくんでぜひ見てもらいたいんですけど、僕自分の番組で共演もしてるし、まあ割と仲いい子なんですけれども、さやぼうちゃんがもともとこの子文化服装学院出身の子なので、アパレルグラビアアイドルなんですよ。で、MV さん洋服ちょっと一緒に作りたいみたいな話になって、どんなの作りたいのみたいな話した時に、まあ、ロングのダウンでかっこいいのないから、ファンの人も私も着たい、ロングダウン、着れるファンロングダウンを作ってほしいって言われて、まあ、デザインのやり取りをしてですね、実現したのがこれです。で、そんな感じのちょっとネタアイテムというかチャレンジアイテムなので、残念ながら100枚ぐらいしかこれ作らないです。なので、多分すぐ完売しちゃうと思うので、ほとんどの人買えないとは思うんですけれども、ものは試しに、やってみたので、もし興味があればぜひチェックしてみてください。これ90% ダウン 10% フェザーで、 90% のダウンもホワイトダックダウンで、かなり質の高いダウンになってます。で、通常これだけの羊弱を使う、これ膝まであるんですけど、まあ、実際着用画像こんな感じ、だいぶ丈あるでしょ、だいぶ着丈があって、そして 90% ダウン 10% フェザーって一番理想的な配分なんですよ。
ダウンの比率って多ければ多いほど基本的には高級品になります。ただ 90% を超えてしまうと今度はフェザーの芯がなくなってしまう。フェザーって、まあ、羽のあの芯の部分のことなんですけど、フェザーがなくなるとですねちょっと型崩れしやすくなるんで 10% はフェザーを入れた方がいいと言われてるんですけど、理想的なのは 90% ダウン 10% フェザーの混率なんですけど、これまさにその理想の混率にしてあります。 90% をホワイトダックダウンで 10% をフェザーにしてるんですけど、これでこれだけの着丈と洋弱があってこれで5万円ぐらいで出せそうです。当初4万円5万円切れるかなと思ったんですけど、ちょっと数もやっぱり多くないので、まあ原価ギリギリまで下げたとしてもやっぱりそのぐらいが限界になってしまっていてですね、5万円ぐらいになっちゃいます。まあただこれ普通に国内のデザイナーズブランドとかこれと同じの出したらですね、まあ10万超え当然になってくると思うので、結構お得なアイテムだとは思います。さやぼーちゃんのファンの皆さん、そして僕の読者さんで、もしダウンがどうしても欲しいという方、気になったらですね、まあ、限定100枚ぐらいではあるんですけれども、もし興味があればチェックしてみてください。さやぼーちゃんね、着ると結構可愛いですよね。このオーバーサイズのダウンとかを女の子が着ても可愛いと思います。まあもちろん僕みたいな男性が着ても全然ありだと思いますし、ちょっとシルエットこだわっていてですね、裾にかなり大胆なスリットを入れてあります。ダウンにスリットを入れるって結構禁じ手だと思うんですよ。だって通気性出るからね。なんだけど、まあその分ちょっと面白いかなと思ってやってみました。まあスリット入れずにですね、ジップ閉めてあげたらもちろん普通のロングダウンとしてめっちゃ防寒性高い。まあ札幌とかでも余裕ですけど、ただジップをわざと開けてですね、裾がこうふわっと動くようにしても可愛いと思うので、あのデザインフルなダウンコートとしてぜひ。チェックしてみてください。色はこの一色のみ。あー思いっきりいいですねこれなんで黒作んないのでも黒とのロングダウンってちょっと重苦しいからね、ここまで着丈あるとね。なのでライトグレーでちょっと軽くしたっていう感じなんですけれども、個人的にはこれ結構気に入ってますので、ただまあ100枚しか作んないからみんな多分買えないと思うので、まあ、もし運が良ければちょっとこう争奪戦に参加してみてください。すいません、次回はちゃんと数作りますんで。はい、そんなわけで、バッグと、ネタもののダウンコートですね、2型同時発売、10月26日9時から、メルマガ会員さん限定で発売させていただきます。メルマガ会員になるためには概要欄の方からですねメルマガの登録フォームがありますので、ぜひそちらから登録してみてください。一応登録月、登録当月はですね無料に、購読料無料になってますので、初月無料になっているので、まあ初月で例えばこれ買って、初月で解約するとメルマガの購読料はかかりませんので、ぜひまあそんな使い方でももちろん構わないですが、一応メルマガの中身読んでいただいて気に入ったら継続して来月も読んでいただけると嬉しいです。ちなみに、プチ情報なんですけれども、今月末間に合わないかな、来月頭になっちゃうかな、メルマガ会員さん限定の特別セールやります。アタッチメントだったりとか、和幸熊谷だったりとか、ファクトタムだったりとか、マーカウェアだったりとか、まあそういう東京デザイナーズブランドを集結させてですね、めちゃめちゃ安いサンプルセールをメルマガ会員さん限定で、先行入場させるようにいたします。超お得ですよ。 90% オフぐらいで今期品が買えたりするので、今期品で今期品 2020AW の新作が 90% オフとかで買えたりするので、そちらも、ぜひお楽しみにしていてください。こちらも詳細で次第また告知しますけども、メルマガ会員になってるとお得だぜ。というわけですいませんはい、というわけで、チェックしていただけると嬉しいです。MB チャンネル、普段はファッションロジック、豆知識、商品紹介などの行っておりますが、美容の話やビジネスの話を男性を総合的にサポートするチャンネルとなっています。よろしければチャンネル登録と高評価をお願いします。またお会いしましょう。